ネット、ハルくんです。当然ですけど、ハルくんは辛いものは好きですか？まあ、好きですよ。辛いもの得意ですか？得意ではないですけど。あ、そうなんですか。でも全然カレーって言いながら食べるのはまあたまにしますね。韓国料理とか結構好きです。というわけで、そんなハルくんに今回うってつけの縛り生活を持ってまいりました。それが、3日間蒙古タンメン中本生活あ、違う3日間、1日3食蒙古タンメン中本生活。いや、それは無理。中本は本当に週に1回食べるとかだから、うん、いや、来るから。なるほど。お尻にあ、やっぱ辛いんすか？いや、めちゃくちゃ辛いよ。蒙古タンメンは好きですか？いや、中本自体は好きっすよ、うん、カップ麺結構食べるんですよ。はいはい。中本に行くこともあるんですけど、カップ麺がもう多分ね、どんなラーメンでもこんなに再現してるカップ麺ないなっていうぐらい再現率すごいんですよ。毎日とかで食べるもんじゃない。当たり前じゃん、そんな激辛ってそうだから日々の日常のエッセンスとしてあるやつだから。あー、なるほど、ね、毎日とかじゃないで、今回3日間でやってほしいのは、その3日間食べたらまあどうなるのかっていうのと、まあとは絶対死ぬやん、ケツ。毎日こう3食現地で食べるっていうのもまあきついじゃないですか。当たり前なんですけど、物理的にね、空いてないんじゃないですか、そうだったら。仮に牛丼だとしてもきついじゃないですか。はい、そうってなったら、このカップラーメンで、まあなおかつもうアレンジ中本をちょっと見せてほしいなと。やっぱああ縛り生活するとアレンジ料理人なんで。じゃあ激辛を消すようなアレンジでも美味しければいいってことですよね。あ、そうです。美味しくアレンジだったら、はい、だからまあ救済措置みたいな感じで、このカップラーメン中本は。これ蒙古タンメン中本、まあ、これはまあまあ食べられるんですよ全然。はい、はい、でもこれはもう本当に罰ゲームとかで食べるぐらい本当に辛いの。まあ、というわけで、まあ、どうなるかは分かりませんが、はい、はい、まあ、行けるときは僕も一緒に食べに行きますので。そうですね、行きましょう。はい、3日間蒙古タンメン中本生活、よろしくお願いします。頑張ります。でもこのカップラーメンを1日1食でもきついんじゃないですか。うん、3食ともなるとね、朝昼晩きついって。やったことがないから分かんないんだよマジで、うん、激辛ってさ、たくさん食べるもんじゃないからマジで。じゃあまず1食目いきますか。朝、はい、朝元朝元ないわ、誰もいないって。朝元の人、どの兄貴選ぶ？いや、兄貴なしでしょ、こっちじゃない最初。ああ、王道の。うん、これ昔兄貴いなかったっけ。いや、いた気がするけどね。これの時だね。ね、これがもう中本だよね。ね、これ本当にすごいと思う。でも中本ってお中卒すごい。50年だって創業。すごい、半世紀。豆腐が特徴なんだよね中本って。ああ、すごいふわふわ。その豆腐がしっかり入ってるの、めちゃめちゃふんだんに、うん、本当に再現率高いよこれ。うわー、うまそう。できちゃってるわ。いや、具すごい多いよね。これじゃでも辛いの。いや、辛いよ。もうでもこれ足すんですよ。あ、辛味オイル、これ多分辛くさせてる。うわ、辛いわ。ちょっと太めの感じの麺が再現度すごい高くて、うわ、うまそう。うまく絡む麺なんだろうねこれが、うん、ちょっと太めなんだよね。じゃあいただきます。熱そう。あ、もう辛いんだ。辛っ。マジで思ったより辛いわこれ。そう、まあうまいけど牛乳ないとダメかも。辛っ。あ、そんなレベルなんだ。辛い。わ、多分辛いの苦手なんだわ俺普通に。めっちゃ辛いよ。だ、怖いもの見たさみたいな感じなんじゃないの。辛いの苦手だけど辛いの食べたいっていう、うん、やっぱ。いただきんカット。うん、あ、うまっ。うまいよねでも、うん、あ、全然いい。あ、辛っおい、これ3食きついから。これ早くももうアレンジ生活になるのでは、もしや。やばいなこれ。でも味うまいから、うん、限界まではちょっと味を楽しみますわ。1日2日。ドドン、北極ラーメン。さあ来ましたよ昼ご飯辛いもん全然食いたくねえ。あのあとさ水いっぱい飲んだりしたけどずっと残ってるわ。3時間ぐらいしか空いてないですからね。なんなら俺もさっき一口食べて辛いなと思ったけど、全然あれはもう美味しく、あ、そうそうそう、ちょっとほてる感じが残るだけで。
中本を3日間ならいけると思うよ、全然。あ、なるほどね。うん、まあでもまあ給食ってやったら別かもしれないけど。待って、俺初めて見るわ、なんか北極ラーメンってやばいね。そうなの、開封また出た。うわ、全然中違うじゃん。多いな、量が。豆腐入ってないね、まず。あ、ほんとだ。うっ、辛っ。匂い嗅いでみ。うわぁ、すっげえ辛い、これ。辛さの向こう側いってるわ。香ってきた。うわぁ、すっごいな、これ。唐辛子の匂い。いや、でも匂いが、さっきよりなんかね、唐辛子の匂いが濃い。いただきます。うわ、辛い。マジ通常バーとどっち。うわ、全然辛い。うわ、痛い、これ。あ、痛いレベルなんだ。いや、お前ロフのフーガさんみたいになってる。髪型といい、タンクトップといい、サングラスかけたら完璧や。ちょっとビートボックスだけやって。もうやめ、マジでフーガさんみたいになってる。ヨーグルトあるんで、一応。ちょっと待って、これやばい。すすれないラーメンを。お、普通にラーメンをすすると、あ、辛っ、そのまま辛みが来ちゃうんで、優しく食べないとダメかも。え、ねえ。あー、でも美味しい。うん、辛っ。あー、辛っ。唇痛い。やばい。アレンジする？いや、ちょっとヨーグルトと共に食べて一旦。すごい生活だ。こっち、一回こっち移動した方がいいな。いや、それアレンジ、アレンジ、アレンジ、それアレンジになってる。それアレンジになってるって。いや、まだまだ。もういいじゃないですか、これ。完食。素晴らしい。ああ、ちょっと。蒙古タンメンとは全然。これ違うね、通常バーとは。うん、北極はやばいわ。ラーメン別のもんだったら食べれるんですよ、寿司とか。うん、けどもう無理だな。なんかずっと胃がもうびっくりしてて何も受け付けないと思う今。でも本場のやつも食べてみたいな、やっぱこれを踏まえて。食べたいって。確かに3食はなかなかハードモードやな。いや、3食なのがきついわこれ。アレンジなしにはこれもう無理かも。ちょ、泣いちゃった、もう辛すぎて。やべえ、マジでこれ。はい、夜ご飯、ついに中本に来ました。現地、現地、現地にもいます。より大きめで普通の中本に頼もうと思います。いや、俺初めてだな。初めて、うん、俺多分2回目とかで、それも7年前とかに行ったやつなんで全然覚えてないですよ。へー、めちゃくちゃ楽しみです。行きますか。行きましょうか。でもケツは、ケツはもう来てんの。ノックしてる。ノックしてドアを開けようとしてるうんちマンが真っ赤なの。お前普通のうんち出せると思うなよって。ちょっとギュルギュルしてんだよ、もう。あ、今ギュルギュルってこと。ギュルギュルやってんだ。じゃあ、進みますか。はい、レッツゴー。お疲れ様です。あ、やば、口の周りも辛かったね。辛かった。普通の蒙古タンメンだからな。うわ、でもめちゃくちゃ美味しかったね、やっぱ。美味しかったね、うん、いや、3食目でこの美味しさすごいな。やっぱりね、具材がすごくない？あ、ね、乗ってる上のやつがもうそれだけで定食作れるぐらいに、うん、本当野菜とかキクラゲとか豚肉が入ってて、うん、本当美味しい。いや、マジで。しかも女性客多いんだね。そう、びっくりした。本当に女性の方が多かったぐらい多いよね、うん、6割ぐらい女性客で、で、隣の女性客、北極食べてましたよ、普通に。ね、普通に北極ラーメン頼んだもんね。普通にいつもの感じで頼んでた。何か。あ、そうですね、これテイクアウト用のやつがあったんで買ってきました。で、生麺でもらったんで、ちゃんと茹でてね、出来たてを食べれるってことで、うん、明日はこれを食べたいと思います。まあ、ケツはどうなるのかっていう検証になってきたかもしれない、これ。いや、多分1回目一番怖いんだけど。今行ったらもう終わりだもん、俺。おはようございます。中本生活2日目です。これ僕結構お腹強い方なんですけど、昨日の夜トイレね、台行きたくなりまして、行ったらなかなかでしたよ。もういつ来るかわからない恐怖に怯えながら電車に乗って帰ったんですけど、いやー、怖いですねこれ。なんか大事なイベントとかだって絶対できないですよね、これ。うん。
おぉ。いただきます。うん。うわ、食べると本当に胃も共鳴するわ。あ、美味しいね、でも。朝でも全然食べられる美味しさ。飽きはないね、マジで。あけ。ああ、ごちそうさまでした。朝一杯終了。お昼ご飯食べたいと思います。そもそも僕一日3食食べないんで、絶対お腹がまず空いてないんですけども。ちょっとね、でもね、これすごいですよ、これ。マジで、ギリギリが止まらなくて、不安になる。外に出たらもうすぐトイレ行きたくなっちゃう感じだと思うんで、まだ僕外出てないんですけど、ちょっと怖いわ、これ。で、お昼はですね、昨日中本でテイクアウト麺があったんで、注文したんですけど、それをね、ちょっと食べてみたいと思います。これとあとね、麺がね、他にも2玉ぐらい送られてきました。あ、レンジで作れるのかな？蓋中皿を外し、これか。これを外し、おーすげえなってるやん。茹で時間は3分30秒。で、一旦この麺を茹でたいと思います。熱っ！すいません、作るの下手すぎて、こんな感じになっちゃったんですけど、はい、お家で中本作ってみました。はい、それじゃあ、いただきたいと思います。いただきます。いただきます。昨日と一緒。そうそう。やっぱり普通に食べたら美味しいね。豆腐も。うん。あ、美味しい。テイクアウトの方が辛くないっすね。これいけるぞ。うわ。でもやっぱ辛いわ、食べてたら。ごちそうさまでした。個人的には、まあお店で食べるラーメンやっぱり美味しいんですけど、テイクアウトのラーメンもね、なかなか具がたっぷり入ってて、ボリューミーでしたね。もう野菜の量の方が麺より多いんじゃないかぐらい。ただ、5食目ですよ、もう俺。もうお腹がずーっとギュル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 って言ってるんですよ。確実にお腹がね、NG サイン出してるんで、もうここからは胃薬と豆乳を飲み続けようと思います。膜を張ってね、やっていかないと。うわぁ、ちょっと、どうしよう。夜は、なんかもうさすがに、もうガラッと変えるようなアレンジ料理作りたいと思いますね。はい。はーい、夜ご飯作りまーす。ちょっとね、中本のラーメンがね、あと1個しかなかったんで、ちょっと、夜は頑張って北極行こうと思います。でも北極もね、普通に食うことは不可能です。もう僕のケツが不可能って言ってるんで、こいつをアレンジします。まずですね、こちらを開けまして、これを、分けます。仕分けします。これと、乾麺に分けます。ものすごい量ありますよ、これ。あ、来た！はい、え少な！え、待って。これしか入ってなかったですよ。マジで？うわ、なんか知りたくなかった。半分に切ります。この縦半分ですかね。うわ！よし。ちょっと小さく、もう半分ぐらいですかね。よし。オッケー。これだったら軽くなっちゃう。うわ！うわ！まくった！乾麺ってめちゃめちゃ美味しいじゃないですか。ベビースターみたいな感じで。そのカップ麺の乾麺史上、一番うまいのが中本だわ。で、これ茹でていくんですけども、今回茹でるお湯、こちらにしたいと思います。で、こちら、美味しい牛乳。マイルドになるんでね、そっちの方がいいと思うんだよね。で、今回の中本のアレンジは、ちゃんとね、粉とかオイルとかは最後まで使います。これはなんか使わなかったら、もう北極じゃなくなるし、中本じゃなくなるので、それは最後までちゃんと使い切るというアレンジルールでいきたいと思います。じゃあ入れまーす。で、いやー入れたくね。あー入れます。あーうわ。ちょっとだけ残しとこう。あ、そんな辛っていう匂いじゃない。てか、美味しそう。そして今回、こちらも用意してます。じゃん、ティース。
最後に上にチーズかけます。もうね、辛さを抑えるにはチーズなのよ。これミルクなのよ。うわ、うまそう。これならいけるでしょ。これ残りの北極ね、これで全部オープン。ピシュ、うまそう。これは中本じゃないな。はい、完成しました。いや、美味しそうですね。ちゃんとね、グラタンみたいな入れ物に入れたら本当に美味しそうに見えますわ。チーズ、もう本当にチーズリゾットなんだけど、ちょっと唐辛子の香りが立ってるみたいな。ということで、いただきます。うわー、北極に対する恐怖心かなりないわ今。北極ラーメンいただきます。うまっ。うわ、めっちゃマイルドで全然辛くない。うん、スープも多分拾い上げて食べてるんですけど、それでも辛くない。で、ちょっとこれ、この前岡田おえの岡田さん家に行って動画撮った時にもらったオリジナルスパイスなんですけど、山椒、ガーリックバター、モソルト、かつお節粉末とか入ってるんですけど、これめちゃくちゃうまいんですよ。で、ちょっとね、チーズと牛乳でね、マイルドになりすぎて重いなっていう時に多分良さそう。うわ、すごい香りいいね。はい、じゃあいただきます。うん、ベリーウマーバー、山椒の香りすごいいいっすね。あー、いいね、いいね。うん、うまい。はい、じゃあ最後の一口いただきます。うん、ごちそうさまでした。なかなかのボリュームでしたね。でも辛さは抑えられました。でもこれどうなんですかね、辛さは抑えたんですけど、北極をスープごと全部食べたってことなんで、結局こう腹には影響あるのかな。まあ、その辺もね、ちょっと明日お伝えできればと思うんですけども、味変すれば北極はさらに美味しくなりました。はい、おはようございます。蒙古タンメン生活最終日でございます。いやー、お腹がなかなかきついんですけど、もうずっとギュルギュル止まんなくて、火が吹いてる状態なんですけど、このね、昔病院でいただいたこのミア BM っていう、なんすかね、成長剤なのか胃薬なのかな、これいいっすよ。これいいっすよ。その蒙古タンメンとか辛いもん大好きだけどお腹がっていう人いるじゃないですか。これをね、食べる前に飲むといいです。辛いくてきついところあるんですけど、頑張りますよ。麺飽きたな、もう。もう昼夜はもう麺の形状ぶち壊そう。はい、ごちそうさまでした。で、ちょっとね、具を今残してる状態で、麺はもうほぼ食べたって感じなんですけど、ここに卵を入れたいと思います。これね、もうすごい昔に流行ったんですけど、カップヌードルの残ったスープに生卵を入れてチンするだけで茶碗蒸しができるっていうのをね、すごい昔流行ったじゃないですか。で、僕それ一回もやったことなくて、これもし中本でできるんだったらちょっとね、より美味しいんじゃないかなと思って。このね、具がたっぷり入った状態のスープ入れます。うわ、この具いいね。はい、かき混ぜましたので、これを600ワットで1分半とかだかな、いきます。はい、チンしました。で、いきます。おお、できとる。いいじゃん、超うまそう。じゃあいただきます。蒙古タンメン茶碗蒸しですね。うまっ。これうんまっ。ほら、こんな感じでプルプルなんすよ。いや、ほんと中本はマジで体熱くなるわ。真冬にはいい食べ物ですよこれ。うん、おいしい。はい、ということで、お昼ご飯作りたいと思います。で、ね、これからね、ウームに行く用事があるんで、ちょっとサクッとアレンジ料理みたいの作って、フェルトにも合うんで、あいつにも食べてほしいなと思います。こちら、北極行きます。どうやるかと言いますと、このバットがある
お皿があるということはそうです。分けます。はい、オッケー、粉々になりました。今回はね、アレンジにちょい足し100円とかいうルールがないんで、存分に使わせてもらいます。こちらを使って、さらに豆腐も使って麻婆豆腐作りたいと思います。で、もう麻婆豆腐といえばやっぱひき肉が大事じゃないですか。でもそのひき肉の部分をこいつにやってもらおうと思ってます。いきます、ひき肉。ええやん、ええやん。はい、いい感じでしょう。ということで豆腐いきます。これ入れちゃおう。はい、でかっ。はい、残った粉入れます。で、ちょっと一応ね、豆板醤と甜麺醤もちょっと入れますか。ちょっと麻婆にね、味を近づけるために。これぐらいかな。でもね、結構麺が小麦をね、まとってるんで、ちょっと片栗粉っぽくなると思うんでね、ちょっとトロッとすると思うんですけど。はい、麻婆豆腐完成。これを移して、フェルトのところに届けたいと思います。はい、はい、今日はね、フェルトにも食べてほしいお弁当を作ってきました。あれ食べないんじゃない？あ、じゃあ食べてほしいんだよな。もう食べない人でいいよ。あ、じゃあどうしたらいいだろう。芝居生活のバッティング。ああ、ダブルブッキングじゃん。これは一応北極ラーメン使いました、はい、のアレンジ料理でございます。食事じゃなくて、じゃあ味見という。そうですね、うん、こっちですね。何これ、これキモ。いや、これはキモくない、マジで。この部屋マジ臭くなるんじゃん。じゃあです。気持ち悪い。これ麻婆豆腐です。じゃあいただきます。いや、めちゃくちゃうまい。うん、まあ、これも試食という形でちょっと許していただいて、うん、これはちょっと食べてもらいたい。そんないく？うん、これくらいはいいでしょ。ちょっと待って待って、あのこれ岡田さんからもらったスパイスなんだけど、これかけた方がうまいかも。さあ、ちょっと山椒のあれなんですけど、はい、それで味見でいただきます。うん、あ、美味しい。え、美味しいよね、うん、結構。そんな辛くないでしょ、しかも。辛くない。北極だよ、これ。あれやけん。え、北極なのこれ。これ北極。マジ？いっちゃやばいやつなのに、これ。ええー、あんなね、咳込んでたの。でも北極感味わえるっていうか、中本感味わえる。そう。ベースは中本なんで、うん、あとやっぱ豆腐と中本相性いいですね。もともと入ってる、うん、じゃん、それ中本の本店行くと。美味しい。はい、帰ってきました。お帰りなさい。テイクアウトしてきました。お店では最後食べなかった。そうですね、最後はテイクアウトでこのお家で食べたいと思います。最後用意したのは北極です。うわ、北極ラーメンを。え、うまそう。いや、わからんやろ。麺やん。もちもち麺。うん、あ、これか、北極9辛なんだ今は。あ、そうなんだ。じゃあ俺らが食べた蒙古タンメンが5辛、その倍ですからね、北極。マジ、俺汗だけで食ったよあれ。いきます。え、マグマですかこれは。すごい辛っ。うわ、このタイプの辛いはめっちゃ苦手だ。痛い方の。最初口に入れた瞬間わかんないの。ガーって押し寄せてくる感じ。これ最後はもうしっかり、一番辛いのはやっぱこの状態だよ。なんか勢いでズルって全部いけそうだけど、気づく前にね、うん、だ早食いした方がいいのかもしれない。これ最後はちょっとヨーグルトとか牛乳とかね、逃げずに食べきって終わりたいと思って。目標はね。はい、じゃあいただきます。はい、うまっ。うまい。あ、マジで。うん、めっちゃうまい。でもやばい、気づく、気づきそう気づきそう。うん、あ、マジか、いけるね。いや、もう急がないと。中本と味全然違う。へぇ、なんか別物ですよこれ。けどこれはこれで本当においしい。はい、いや、熱い。ここ鼻水がやばい。なんでなんでだ、泣いてるやつみたいな。この激辛食べる時のドーパミンが出る。ああ、そうなんだ。仕組みって普通の性的な快楽と同じらしいよ。へえー、
快楽物質出てんだ。逆に言うとこう性欲強い人とかは、うん、激辛大好きだし、これ似たようなこのドーパミンが出るらしいから。ラスト一口。ハルくん、北極ラーメン完食。完食？完飲？いや、完食。ほら。いや、これ致死量だよ、マジで。本当に死ぬ。ということで、3日間、中本生活、お疲れ様でございました。瞬間的な辛さで言うと、これやばいかも。トップクラスです、今までの芝居生活は。まあ一日一食ね、中本、まあ激辛ラーメンを食べつつ、まあアレンジしつつという生活だったんですが、どうですか3日間終えてみて。いやー、でも中本こんな美味しかったんだって逆に思いましたね。改めて、ね、罰ゲームとは違う、ちゃんと美味しいから。うん、まああとアレンジの可能性をいっぱい感じましたよ今回。はいはいはい。辛くて中本敬遠してる人いると思うんですけど、うん、味が美味しいからぜひ食べてほしいんですよ。そうだね。だからこそこのアレンジして食べてみてほしい。俺的に一番美味しかったのはお湯の代わり全部ミルクにして茹でるっていうのはめちゃくちゃ美味しかった。やっぱお店で食べたいですね。はい、はい、セブンのやつも美味しいけど、うん、お店はやっぱレベル違いますよ、うん、野菜も含めて美味しいし、麻婆豆腐みたいなのも美味しいし、ぜひ行ってみてほしいと。行ってみてほしいです。ありがとうございました。いかがお疲れ様でございました。あー、久々のなんか新しいタイプのミルクが楽しかった。というわけで、はるくん楽しそうだね。私も食べてみたくなったよ、僕も食べてみたくなったよっていう方はぜひ高評価チャンネル、はい、よろしくお願いします。最後本当に頑張ったんでぜひお願いします。高評価、はい、また次回の芝居生活でお会いしましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。バイバイ。